滋賀県民の皆さん、こんにちは、マイアミです。こんにちは、マイアミヨミです。去年から散々お送りしてきた近江高校と彦根総合、はい、ついに激突しました。はい、そうです。来年の春の選抜に向けて大事な秋季大会の準決勝、そう、勝った方が近畿大会出場が決まる大一番、私たちも王子山球場に乗り込みました。夏の県大会、彦根総合は準決勝で敗れてしまって、はい、幻のカードになってしまったんですけど、まさかここでぶつかるとはね。そうですね、今年の春の選抜に出場した彦根総合と、うん、夏の甲子園に出場した近江高校、新チームになってもこの2チームとも順当に勝ち上がってきましたよね。そうなんです。しかもこの日の第2試合も滋賀学園対八幡商業と、うん、今年の夏のベスト4と全く同じ顔ぶれなんですよね。今回は第1試合の近江高校と彦根総合高校の新チームの顔ぶれ紹介していきましょう。ではまず彦根総合をやっていきます、はい、宮崎監督率いる彦根総合高校、うん、もともとねこの監督さんは打撃のチームを作ることが得意だったんですけど、彦根総合の監督に就任してからは守り重視のチームを作ってきました。はい、春は打撃の弱さが課題になりましたよね。そうなんですよ。今回は結構ねがっちりした選手が多くてパワーアップしてますね。はい、このエンジンなんか迫力ありますよね。そうやね。あ、試合が始まりましたよ。エースピッチャーは中島くん、はい、右のオーバースローです。前回の3本柱が強力でしたからね、はい、この新チームでも複数ピッチャー揃えてきます。これどこまで底上げできるかですね。はい、1年生ショートの泉くんです。はい、小技と足の速さが強みですね。3番センターの秋山くん、はい、甲子園ではトップバッターでしたね。そして4番レフトの後藤くんです。この試合で先制パンチ浴びせましたね。はい、本当に見事なツーベースでした。5番キャッチャー足立くん、はい、彼も長打力ありますよ。はい、彼は1年生の時からベンチ入りしています。そうです。6番ファーストの山崎くん、一番立派な体格してますね。はい、パワフルな選手が続きますね。本当に今年のチームはねパワフルですね。はい、そしてともりくん、甲子園でおなじみですね。はい、そうです。選抜では2安打打っています。そうです。安定のともりくんです。8番サードの西垣くん、彦総らしい選手と言いましょうか。はい、粘り強い選手ですよね。そして一番期待しているのがトップバッターライトの新井くんですね。はい、この試合でもセンター前にタイムリーを打ちました。以上、彦根総合高校でした、はい、僕個人的にはね昔の北大津みたいなチーム期待してます。続きまして近江高校行きましょう。はい、ではでは近江高校行きましょう。はい、清谷くん、そして横田悟くんが引退して、清谷悟ロスの嫁ですが、元気いっぱい紹介していきます。はい、森島優斗くんと海良くんの森島コンビ、3番と5番を打っていました。共に左バッターです。2人とも同学年で竜王町出身ということで、双子さんかなこれは。もしね詳しい方おられたら教えてください。はい、4番サードで出場した大石くんです。4回表に反撃のタイムリーヒットを打ちました。だいたい3番とか6番が多くて、4番は初めてやったんちゃうかな。もう大活躍でした ね。7番キャッチャーの高橋くん、逆転のツーベースを打ちました。多賀監督期待のキャッチャーです。近江のキャッチャーは去年の大橋くんという、夏のね塚脇くんというキープレイヤーが本当多いですね。はい、あの逆転ツーベースで一気に盛り上がりましたよ ね。セカンドでファインプレーを連発した岡本くん、さらに1年生のショートの山中くんは猛打賞でしたね。この二遊間コンビは軽快でしたね。はい、2人とも長打が出て打点も上げてます。はい、そして6番ライトの島村くん、1番センターの中村くんは夏の甲子園でおなじみですね。もう説明不要ですね、はい、2人とも新チームでももうガンガンの主力です。はい、中村くんは夏サードでしたけど新チームではセンターです。はい、そして期待の投手陣、強力2枚看板、先発したのは右の西山くんでした。右の速球派で最速143キロ、はい、立ち上がり2点失ったんですけど、その後はスライダーが有効的でしたね。はい、2番手で登場したのが左の川口くん、
緩急と変化球で勝負する安定感抜群の投手ですね。そうですね、もう県内では貫禄十分ですね、はい、近畿の強豪相手にどこまでやれるか楽しみです。はい、そして試合は8対4で近江が勝利、見事近畿大会に駒を進めました。敗れた彦根総合なんですけど、今年はね、滋賀県のチーム3校が近畿大会に出れるんで、はい、週末の3位決定戦に勝てばいけますよ。そうですね。そしてこの日の準決勝第2試合では、滋賀学園が勝ち、近江とともに近畿大会に出場を決定しました、うん、敗れた八幡商業は3位決定戦で彦根総合と3つ目の椅子を争います。滋賀学園と八幡商業、はい、何回かね記事では紹介させてもらってるんですけど、うんうん、まだ動画で絡んだことないんですよね、はい、でももし近畿大会勝ち上がって選抜に出場ってことになったら、もう全力挙げてね特集させていただくんで、うん、よろしくお願いします。はい、そんなわけで今回は近江高校と彦根総合高校、うん、うちら夫婦思い入れの深い2校の対決をお伝えしました。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。はい、頑張れよ。頑張ってね。はい。はい。